なんでやねん。めっちゃやだない？めっちゃおもろいねんけど。ほなまた。全然ちゃうで。うちが関西弁教えてあげるわ。皆さんこんにちは、竜宮城の部屋の大阪弁を学ぼうのコーナーです。皆さん鬼滅の刃っていうアニメ知ってますか？今映画やってるんですけど、私昨日見てきました。めっちゃおもろかったです。今日のキーワードですけども、めっちゃおもろい。これはですね、日本語のとても面白いで、英語で言うと It's really interesting. It's really funny. という意味になります。で、大阪の人はめっちゃおもろいっていう言葉をよく使います。何か面白いことがあったらめっちゃおもろい。で、めっちゃの部分がたまにめっさっていうことになることもあります。めっさおもろい、友達同士だったらめっさおもろいな、めっちゃおもろいなっていうふうに言います。はい、なので何か面白いことがあったときは、それめっちゃおもろいなって言ってみてください。はい、じゃあまたねー。